さあここからがハイライトだ。俺様が世界を支配する。メロメロメロ妨害武装。さあここからがハイライトだ。おお、浮世英作菅秀吉です。お願いします。よろしくお願いします。そう、みんな声出し OK ですからね。では続きまして佐藤龍我さん、お願いします。はい。世界を救ったのは君たちだ。桜井慶和役佐藤龍我です。よろしくお願いします。お願いします。続きまして星野ゆなさん、お願いします。叶うよ願い続ける限り。倉真音役星野ゆなです。よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。では続きまして木大勝田さん、お願いします。はい。俺はギーツを信じる。仮面ライダーバッファー東道長役木大勝田です。よろしくお願いします。よろしくお願いいたします。では続きまして青島心さん、お願いします。はい。夏映画公開スタートです。つむり役の青島心です。よろしくお願いいたします。ありがとうございます。特別バージョンありがとうございます。では続きまして崎山翼さん、お願いします。パンクに行こうぜ。ハレルヤ ウィン役崎山翼です。よろしくお願いします。よろしくお願いします。では続きまして映画のゲストのお二人にもご挨拶いただこうと思います。ギーツたちに立ちはだかる仮面ライダークロスギーツ、メラ役長田翔平さん、お願いします。ソロリス。あ、そう、間違えました。すみません、間違えました。違います、間違えました。すみません、間違えました。メラです。変身。どうも、クロスギーツ役の長田翔平です。よろしくお願いします。ありがとうございます。よろしくお願いします。では続いて同じくゲスト、未来の指名手配犯メロ役の工藤遥さん、お願いします。メロメロメロ。メロを演じました工藤遥です。よろしくお願いします。よろしくお願いします。かわいい。よろしくお願いいたします。さあ、俺様が世界を支配する。ギラスティ役の酒井大成です。よろしくお願いします。お願いします。では続いて渡辺音さん、お願いします。お前らいいから黙ってついてこい。ドンボージャーヤンマガスタ役の渡辺音です。よろしくお願いします。お願いします。では続いて村上理香さん、お願いします。はい。私は強く美しい姫の蘭役の村上理香です。今日はよろしくお願いします。よろしくお願いします。では続きまして平川ゆずきさん、お願いします。はい。極寒は不動パピオン王者リタカニスカ役平川ゆずきです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。では続いて格闘さん、お願いします。北条の大殿カグラギあディボースキー。八王子はカグラギディボースキー役の格闘です。おっとおっとおっとあれもしかして。では続いて池田雅史さん、お願いします。ジェラミー・ブラシエリ時代遅れの語り部さ。ジェラミー・ブラシエリ役の池田雅史です。よろしくお願いします。よろしくお願いします。さあ、おっとやってくれた。では続きまして映画のゲストのお二人にもご挨拶をお願いしようと思います。まずは死の国の王でありシュゴッタム初代国王ライニオール役の中村獅童さん、お願いします。ソロリソロ。違うと思いますけども違うと思いますけどおそらく違うと思いますけど。でも素晴らしかったです。はい。あ、名前言わないですね。そのまま中村獅童さんです。よろしくお願いいたします。妨害武装中村獅童でございます。すごい生で聞けました。皆さんレアでございます。ありがとうございます。では続きまして同じくゲスト、死の国ハーカバーカへの案内人デボニカ役桜彩音さん、お願いします。ようこそ死の国ハーカバーカへ。はい、デボニカ役の桜彩音です。よろしくお願いします。よろしくお願いします。お願いします。素晴らしき声です。素晴らしい作品に仕上がっておりまして本当に大感動でございます。完成した作品皆さんね、もう一足早くもうご覧になっているということですので、まずは菅さん、いかがでしたか。
はい、そうですね、本編が本当に技術はシリアスな分、今回の映画はコメディ要素たっぷりとなっていて、本当に集大成としてふさわしい映画になっているんじゃないかと思っていますし、あとは浮世英寿4役できて本当に光栄ですし、あとこの映画で本当に伝えたかったことは、大切なものは何かとか、あとは願い続ける限りいつか叶うとか、そういうメッセージ性の込められた映画になっていますので、そこを感じ取っていただければ嬉しいなと思います。今日はよろしくお願いします。はい、ありがとうございます。佐藤さんはいかがですか。はい、佐藤さんご覧になっていかがですか。そうですね、やっぱ面白いですよね、間違いない、それ間違いないです。やっぱり、仮面ライダーギーツがやっぱシリアスな分、ここまでコメディでやるのかと台本を読んだときは思ったんですけども、僕がやりたかった作風なのですごく楽しくできましたね。ギターをじゃらんってやるとことかは本当に楽しかったです。監督そうだそうですか。ねえ、まあ、うなずいてらっしゃいますね。よかった、正解です。すいません、正解でございます。皆さんでもギターのシーンも良かったですよね。ほら、間違えてなかった、さすがでございます。ゆなちゃんはどうでしょう。はい、やっぱりそうですね、みんなも言ってくれてる通り本編がすごくシリアスだったので、私もここまでコメディの映画になるんだと思って、完成したものもすごく面白かったですし、久しぶりのメンバーも来たので、なんかそれはすごい懐かしい思いになったなと思いますし、その本編で結構ギーツが結構メッセージをずっとみんなにかけ続けてくれてたのが、ここで映画でつながったのもすごく素敵だなと思います。確かにグッときましたね、皆さんねえ、ありがとうございます。木大さんはいかがでしたか。はい、仮面ライダーギーツの集大成となる、劇場版ということで、なんかワンシーンワンシーン僕たち 100% で、お芝居をぶつけてたなと思っていて、なんかこうみんなでお芝居するところだったりはすごい現場での熱量も高くて、それがスクリーンを通して、皆さんに、伝えられてたら、嬉しいなと思います。はい、ありがとうございます。では大島さんはいかがでしたでしょうか。はい、そうですね、なんだこの面白い映画はっていうか、なんか感じでしたね。台本見た時も面白かったんですけど、やっぱり完成するとさらに面白かったですし、なんか日常的にイライラすることとか多分多いとは思うんですけど、そういう時に見て癒されたいな、ほっこりしたいなと思います。何かあったんですか。何もないですよ。大丈夫。何もないですよ。あるかと思いますから。皆さんね、皆さんがそうですよね、皆さん心もんばかって、皆さんすっきりできましたでしょうか。ありがとうございます。では崎山さん、いかがでしたでしょうか。はい、そうですね、お子さんももちろんなんですけども、大人にも刺さる作品だなと思いまして、老若男女刺さる作品だなと思いますし、まあ本当に何回でも見てもらって、こう今年の夏の思い出にしてもらえる作品だと思うので、ぜひ、はい、何度でも見てほしいなと思います。はい、ありがとうございます。素敵ですよね。では続いてキングオージャー、酒井さんはいかがでしょうか。酒井さん、はい、映画ご覧になって。そうですね、見てみて、なんかいつも本編はこうテレビで見てるんですけど、こう映画館でこう見るとこうまた違って、すごい音とこう映像の迫力がすごすぎて、なんでもこれぜひこの映画は映画館で劇場で見てほしいなっていうのがすごく、はい、思いました。すごい迫力ありましたね。ねえ、素晴らしかったです、本当に。渡辺さんはどうでしょうか。はい、僕は、本編を撮影してる時からこのキングオージャーという作品をぜひ大画面で映画館で見たいなと思っていたので、今回それがこの劇場版というパワーアップした形で実現して、まずは嬉しかったです。実際見てみて CG の映像だったりとか音だったりとか、あとは世界観も相まって、すごい最初から最後までとてもワクワクしました。素晴らしい作品でした、本当にありがとうございます。で村上さんはいかがでしたか。はい、とにかく皆さんそれぞれかっこいい見せ場があるっていうのが、なんか映画を見ていて思ったなって、感じたし、あとはやっぱ面白いシーンもあれば笑って泣けるようなシーンもあるので、なんかこの30分でよく詰め込んだなって思いました。なんかすいません、ありがとうございます。はい、いやすごい作品、本当に盛りだくさんでしたからね。平川さんはいかがでしたか。はい、死の国の
セットというか背景がすごく幻想的で、すごいなんか引き込まれるというか、それをこう劇場で見たときはすごいなんか臨場感があって、なんか幻想的な空間の中に自分が立ってるっていうのがすごいなんか嬉しくて、個人的にですけど、嬉しくて、はい、皆さんにもこの世界観をぜひ劇場で体感していただきたいなと思いました。体感していただけましたか？よかった、ありがとうございます。賀来さんはどうでしょう？はい、そうですね、僕もやっぱその音と映像の大迫力で本当にもうキングオージャーの世界に飛び込んでいけるようなすごい作品だったなというふうに思いますね。あと神楽木に関してはですね、今日雛形さん、あ、いないか、すいませんめちゃくちゃ褒めようと思ったんですけど、もう本当に素晴らしい演技で、なんかやっててすごいいろんなことを吸収できるような、すごいお芝居ができたなっていうふうに思って、セリフはそんな なくてもこの2人の関係が分かってくるような、そういういいシーンだったなっていうふうに思いますんで、なんかそういうのもまたいい音と映像で劇場で見てくれたらなっていうふうに思いましたね。そうですね、ちょっとね、はい、気になる部分ではありましたからね、はい、非常に皆さんそこら辺も楽しみにしていてください。何回見てもね、いい作品だと思いますので、では池田さんにもお伺いします。はい、桜彩音さん演じるデボニカの声がもう本当に素敵で、なんか耳が掃除される耳かきのような、なんか耳が幸せになる。褒めてるんだよね。あ、褒めてるんだよね。褒めてます、めちゃめちゃ褒めてます、うん、で本当あやねって呼ばさせていただいてるんですけど、うん、本当あやねの声が本当素敵で、それと同時にこうハーカバーカに案内されると同時に声にも引き込まれるっていう、なんか素晴らしいなって思いました。うん、なんかありがとうございます。お世話になっております。素敵でもね、声といえば、ね、やっぱ池田さんも素敵ですからね、本当にね、本当素敵。いやいや、そんなことないですよ。本人がと思って今っとどうした、うまいな、どっちが言ってるか分かんないから、そうね、手あげるわ、ありがとうございます。あ、ちょっとでかいから気をつけて、気をつけてください、ね、